皆さんこんにちは、もんまみきです。今日は繊維筋痛症物語81話です。今日の主役はこの子です。もう定番の太陽ちゃんですね。繊維筋痛症という診断がついて、無理して働いてちょっと辛くなって仕事を辞めて休職して、ちょっと落ち着いた頃に短期の派遣の募集があったので、ちょっとそこで働くことになったんですけど、まあ職場環境は悪かった。でも短期だからまあ我慢って思って、まあ何が悪かったかって、私はタバコ吸わないので、禁煙のオフィスを希望したんですけど、実際行ってみたらデスクでタバコを皆さん吸ってるような環境で、で吸い殻だけ流しに置かれてて、私がなぜか洗うみたいな唯一吸ってない私が洗うってなんか嫌だなって思いましたけどね。またまあオフィス中にタバコの煙が充満してるのも嫌だったんですけど、まあそこはまあ置いといて、お掃除に来てくれる女性、高齢の女性がいらっしゃって、で休憩時間お弁当食べてると話しかけてくるんですね。他の女性社員にも話しかけてるんですけど、なんかやたら話しかけてくるから、まあ回答だけしてこっちからは質問しないでいたんですけど、なんかまあそのうち亀を飼ってるっていう話になって、なんだっけな、ペット飼ってるとかなんとか聞かれたのかなんか忘れちゃったけど、まあ、聞かれたから答えたから多分そうでしょう。そしたら、亀なんて飼ってるの？亀はね、人の命を吸い取って自分たちが長生きする生き物だから早く捨ててしまいなって言われて、その時は太陽が生きがいだったのですごくショックを受けただけだったんですけど、今思うと言っていいことと悪いことがわからないんだな、ちょっとかわいそうな人だなって思ったのと、まあ、自分が、まあ、亀は人の命を奪って長生きするものだって思ってるのは、まあ、勝手ですし自由ですし、かといって亀を大切に飼ってる人に言うべき言葉ではないかなと思いますね。あら、こういろんな考えが皆さんあるので、その考えを持つのは自由ですけど、まあ人に押し付けないことと、言ってはいけない人には言っちゃダメっていうことがあるっていうことが伝えたいなって思いましたね。あとは、そういう言葉の暴力で私たちのような病気を発症する可能性もありますから、
これは言葉に関しては本当に気をつけていただきたいっていうのを強く伝えたい思いました。まあ、すっぽんもどきについて知りたい方はぜひこちらを読んでいただくと、より私の話も、あ、そういうことねって分かりやすいかなと思います。やっぱりなんかこの子と私はこう常に一緒に人生を 歩いてる気がするので、まあこの子は亡くなっちゃいましたけど、この子のおかげで私は前向きに生きて来れてるので、こちらの方も知ってほしく ちょっと宣伝してみました。 それでは今回は以上です。ご視聴ありがとうございました。失礼します。